う10分収まったか。収まった。よしよしよし。収まってないじゃん。うん。大丈夫？思ってないね。ちょっと何やるか。大丈夫？大丈夫か。全部落ち着いてきてよかったね。よしよし。今日散歩行けるよ。あ、つぼもんだから大丈夫じゃない？もうね。落ち着いたら散歩行こうね。